チャンストラック。あいててててて。なんか落ちたけどまあ大丈夫でしょう。おいパンダ。店長来た。ったくあいつどこでサボってんだ。ここは僕のお気に入りサボりスポットだからね。絶対バレないよ。さてと、そろそろ仕事に戻るかね。あれ、僕のわがままホーマンボディが引っかかって出られない。誰か助けて。なんだ、冷蔵庫のファンがうるさすぎて。あちゃっ、冷蔵庫の排熱でどんどん乾燥して。ついにこのスーパーも閉店か。パンダ、こんなところで10年もサボって